前回のあらすじを最初に、ゴストアンクの乗っ取りからエイジの手によって解放されたアンクだったけど、救出する際プトキラの力を使いアンクのメダルを破壊してしまったことから敵対。両者はぶつかり合い、エイジとアンクの協力関係が破棄されたところからよ。オーズの話も佳境って感じだね。あと繰り返すようだけどこの動画は後編よ。概要欄から前編を見てからの視聴をお願いするわ。そして姿を消したアンクが現れたのはなんと松清との前。そこでアンク派自らをメダルの器とすることを提案するわ。メダルの器？これに関しては深く説明すると話がそれちゃうんだけど、松清とは鴻上ファウンデーションを裏切りグリード側についたってのは言ったわね。それで紫メダルも取り込んで紫グリードにもなろうとしてるんでしょ？松清とはすでにエイジよりもグリード化が進行してるし、グリード側についてると見せかけてるんだけど、松清との目的は実はグリード側ですらなく、世界の終末よ。なんか規模が大きくなった。松清とは過去の経験から、すべてのものは美しい時のまま終わらなければいけない。という思想を抱えているわ。これから牧は、メダルの力を利用し世界の全てを消滅させるのが野望なのよ。世界の終末。もしかして牧清とって、他のグリードよりもよっぽど邪悪？まあわかりやすく言うとまさにラスボスの立ち位置よ。そしてその世界の終末を起こすためには、一体のグリードに全てのコアメダルを取り込ませ暴走させるの。そうすればその力で、この世の全てを破壊するわ。全てのコアメダルって、今はグリードやオーズがそれぞれ持ってるんでしょ？それも全部根こそぎ集めるのよ。そうして暴走させるグリードのことをメダルの器と呼び、牧はこれに協力するグリードを必要としていたわ。それでアンクが自分がメダルの器になるって、それアンクの目標とずれてない？完全体になれないと分かったから、それを超えるものになろうって算段だったんじゃない？どちらにせよ現状だとエイジのプトキラに全てが破壊されてしまうし。プトキラが破壊的すぎる。そしてここに牧とアンクの協力関係が成立。目標派エイジの中の紫メダルを牧が奪うこと。さらに世界の終末よ。アンクがグリードと手を組むなんて、もしかしてエイジとアンクってこのまま対立し続けちゃうの？そこら辺もおいおい話していくわね。こうしてアンクと対立することになったエイジだけど、エイジ派さらに進行するグリード化にも悩まされていたわ。そんなところで鴻上会長が現れ、グリード化の進行、紫メダルの暴走を止める手立てがあると現れるわ。鴻上会長便利だね。鴻上会長が言うには、紫のメダルがエイジに取り付いたのはエイジの無欲さに引き寄せられたから、つまりエイジが欲を持つことができれば、紫の暴走を止めることができると話すわ。エイジに欲って、でもエイジってすでに紛争地帯で、少女を助けられずに乾いちゃったんでしょ？だから鴻上会長はそれを難しくもあり、簡単でもありと付け足すわ。何にせよプトキラの暴走を止めることに緊急性が出てきたわけね。こうしてひな、鴻上ファウンデーションに所属するもう一人のバースである後藤さんの協力のもと、エイジに欲を出そうと一晩中遊んでみるわ。ひなちゃんも複雑な気持ちだろうね。しかしついに欲を出せなかったエイジに後藤さんは、何か欲しいものはあるかと問いかける。後藤さんのポケットマネーから出すんだ。そこでエイジは、パンツならあるし。とやはり欲を見せない、初期のこのセリフが、ここに来て違う意味で指してくるわけね。明日のパンツとちょっとお金ってのも、乾いてたから言ってたことなんだね。だけどエイジ派こうも付け足すわ。だからこそ後藤さんやひなちゃんが自分のために心配してくれたり、一緒にいてくれたのが嬉しかったなって。ありがとう。エイジも自分のために同行されたりとか、心配された経験が少ないのかもね。エイジ自身相手の心情や心の中に入り込んでも、他人に自分のパーソナルな部分に入り込まれたことはこのシーンが最初なんじゃないかと思ってるの。自分に向けられた感情について戸惑いながらも、エイジ派感謝を述べてるしね。どこか自分と他人に一線を引いていたエイジが、その一線を越えてくれた相手に出会えた瞬間なのかもね。そうして自分の心境に戸惑いながらも自分の中の欲を探す最中、アンクとその他のグリードがまとめて現れ攻撃を仕掛けるわ。総力戦を仕掛けてきたんだ。プトキラの力に対抗するためには全員の力が必要だと考えたアンクの差し金ね。そしてこのグリード5体の攻撃に、オーズも苦しめられるわ。この戦いでは相手グリードの飾りの策略が発揮されるわ。グリード5体の攻撃に翻弄されるオーズは、やむを得ずタカトラチーターのラトラーターコンボに変身。まあコンボ使わないとさすがに勝てないよね。しかし変身最中にガメルが攻撃、変身も中断され、猫系メダル3枚が猫系グリード飾りの手に渡るわ。相手側もチームワークを発揮してきたわけか。そして飾りは3枚のメダルを取り込み急に完全体に、その力は凄まじく、エイジに変身の引きすら与えず攻撃を開始。バース元後藤さんの正面からの攻撃を仕掛けるも、当然力では完全体のグリードに敗北。しかしなんとか最大出力のキャノンを食らわせ、その隙にエイジ派プトキラへと変身するわ。頼りがいがすごい。こうなれば完全体といえど形勢が変わってくるわ。後藤さんが必死で飾りへ食らいつき、その隙にプトキラが攻撃、体内のコアメダルを1枚、見事破壊するわ。プトキラ強ない？仮面ライダーでは珍しいんだけど、プトキラコンボ派物語終盤までその強さを思う存分振るいまくったわよ。確かにリスク付きなのだけどそれを差し引いてあまりある活躍だったと言えるわ。他のグリードも消耗したのかアンクと共に投資。なんとか5体のグリードを退けたエイジ派プトキラやコンボの連続使用でダウンしてしまい、本格的にエイジとアンクの対立が始まったわ。そしてプトキラに甚大なダメージを与えられた飾りの元に牧が現れ、飾りの持つ全てのメダルを瀕死の飾りから回収。牧の暗躍も本格的に開始するわ。
エイジとアンク派ますます敵対するし、マキ派一人でこそこそメダル集めちゃってるし、話も終盤って感じだね。ここから大きく話を飛ばさせてもらうわね。メズールの石のメダルをプトケラが破壊。それに激高したガメルに川に叩き落とされたところからよ。グリードがどんどんやられてく。川に投げられ気を失ったエイジが目覚めた場所は海。プトケラの力を使いすぎたからか、または単純に時間の問題だったのか。エイジの腕はついにグリード化してしまう。エイジはこれに激しく取り乱し、戻れ、戻れ、と叫ぶも虚しく、グリード化していない左腕までも震え出すわ。しかしこれはグリード化の前触れでも何でもなく、ただエイジ自身の恐怖から来る震え。ここでエイジは自身がグリードになることに恐れていることに気づき、さらにアイスキャンディーを舐めていたアンクのことを思い出すわ。アンクとも対立して、自分までグリード化して、しかも牧教授の思惑は止められそうにないし。散々だね。それでもエイジ派グリードたちの野望を止めるためには自身に与えられた紫の力、そしてオーズの力がまだ必要だと再び歩き出すわ。しかし肝心のオーズドライバーをどこかになくしてしまったことに気づくエイジは辺りを探し、打ち上げられていたオーズドライバーを見つけるわ。それとアンクも共に、エイジ派アンクに、それ返してよ。アンクはその前に用があると返すわ。用って、もうエイジとの協力関係は終わったんじゃ。これに対しエイジは、ガメルが街で暴れてる。早く返せとグリード化した体でアンクに攻撃。再び二人が激突するわ。エイジも冷静さを失ってるのかな。アンクはグリード化したエイジの腕を見て驚き、正気かと問いかける。体派ともかく正気だし、本気だよとエイジに返されてしまうわ。オーズドライバーを奪い合う両者。この戦い派お互い生身で、白熱の演技も相まって印象に残ったシーンだわ。アンクもアンクでエイジとヒナちゃんと過ごした時間に思い入れがあるはずだし、エイジもエイジで考えがあるだろうし、見てて辛いね。さらにエイジ派こう続けるわ。アンク、俺はコアメダルを砕く。これ以上誰も完全復活も暴走もしないように。アンク派これに対し、お前の言いそうなことだ。だから俺も決めてきた。俺が必要なもののために、邪魔なお前を潰す。エイジ派誰かのために、アンク派己の欲のために、激しくぶつかり合うわ。お前の欲しいものなんだ。人間か、もっと単純だ。世界を確かに味わえるもの。命だ。グリード派生きてさえいない上に欲望派人間以上。食べても触っても満たされたない欲望の苦しさ。それを理解できないはずだとエイジに訴えかけるわ。エイジ派それに対し、わかるよ。ていうかわかった。それでもやる。何がわかっただエイジ。お前は何もわかってない。グリードのなのに、何も欲しくないって顔すんな。お前派欲しがりすぎるんだよ。命が欲しいなら命を大切にしろ。知るか。お前も欲しがってみろ。そうすればわかる。お前、なんか欲しいと思ったことあんのか。俺は欲しかった。欲しかったはずなのに、諦めて蓋した。どんなに遠くても届く俺の腕、力、もっと、もっと。エイジはここで初めて自分の欲を打ち明け、こう続けるわ。もう叶ってた。お前からもらってたんだ。一度も言ってなかった。アンク、ありがとう。エイジ派自分が求めていた欲望に気づき、そしてそれを与えてくれたアンクへの感謝を伝える。この言動にアンク派激しく揺れるわ。自分のグリードとしてのあり方、自身の欲望、そして火のエイジという男が、想像以上の大バカ者だったことに。結局エイジが欲しかったのは純粋な力だったんだね。それもどんなに遠くても届く強い腕。それが火のエイジという人間の正体ね。これで最初のエイジの欲望に対しての答えが出たけど、最後にこの二人の欲望がどのような答えを見つけるのかを解説させてもらうわ。画面破飛んで、アンク派瀕死の中木にもたれかかっているわ。これは倒れたエイジからメダルを回収しようとするマキキヨトに抵抗したため、裏切り者と体内の石のコアに傷をつけられたからよ。アンクついにマキを裏切ったんだ。でも石のコアに傷ってだいぶやばくない？そして現れるひなちゃん。ひなちゃん自身も今自身が置かれている状況に対し今一度考え、アンクと話をしに来たの。メダルだらけで倒れ込むアンク。ひなちゃんと目を合わせると、この体派なんともないから安心しろ。もうすぐ返す。と、自分の死を悟ったようなことを言うわ。もうすぐ返すって、そういう意味になっちゃうよね。ひなはこれに、それって、死んじゃうってこと？と、言葉の意味を確認するわ。俺が死ぬと思ってるのか？だって、今そう言ったじゃない。ひなの言葉にアンク派笑顔を浮かべ、ただのメダルの塊が、死ぬ、か、アンク派歩みを始め、エイジの元に行く。俺がついていないと相当やばいだろ？あの使えるバカは、アンク派ひなとの会話で自身にすでに命が宿り、欲しかった命をとっくに手に入れたことに気づくわ。エイジもどこまでも届く力をアンクからもらったし、アンクも欲しかった命をひなちゃんとエイジからもらって、二人とも、あれだけ欲しかったものはとっくにお互いからもらってたんだね。そして暗躍するマキキヨトは全てのメダルをグリード、オーズから集め、世界の終末の実行へ移すわ。そして時を同じくして、ついに自分の欲望に目覚めたエイジ派、マキキヨトを倒すさらなる力を求め鴻上ファウンデーションに訪れ、会長の話を聞くわ。そこでエイジ派会長から、欲望という力の強さ、恐竜が鳥に進化したように、猿が人間に進化したように生命の形そのものを変えてしまう欲望は、なろうと思えば神にすら近づく力だと説明を受けるわ。しかしそれほど大きな欲望を叶えるためには、大きな欲望の器が必要。
しかしその器こそ、エイジ派すでに持っていたと告げる。どういうこと？前も言ったけど、エイジ派政治家の息子で欲しいものは何でも与えられ、何不自由ない環境で幼少期を過ごしていたわ。しかしそこに紛争地帯でのあの出来事を受け、満たされていた欲望は一度からに乾ききってしまったの。すると残されたのは空っぽの大きな欲望の器。まさにそれこそが神の力を得るオーズに必要な器であると告げ、エイジは講座にファウンデーションが抱えていた大量のセルメダルを見せられるわ。この量のセルメダルを取り込めば、必ずマキキヨトにも対抗する力が得られるだろう。そしてそれをエイジの器なら実行できる。エイジ派その言葉を飲み、その大きな欲望の器に、大量のセルメダルを取り込んでいくわ。エイジのあの経験が、どこまでも届く腕を得るために必要なものを与えていたんだ。そうして時間が進み、残されたグリード派ウブア、マキキヨト、アンクのみの状況、マキ派残されたウブアを強制的にメダルの器にすると決め、手始めにウブアを完全体にするわ。もうマキキヨトは、エイジの中の紫メダル以外全てのメダルを持ってるんだよね。そうよ。そのため変身できないエイジの代わりにバースのみがウブアに対抗するのだけど、さすがは完全体、グリード本来の力は凄まじく圧倒されてしまうわ。しかしそこでメダルを取り込んだオーズが登場。足跡が地面にめり込み、生身でさえほとばしる力を放っているわ。あれだけのメダルを本当に取り込んじゃったんだ。味方であるバースの二人でさえもこれには驚き、バミとてつもない存在感を放っているわね。そこでエイジ派講座にから受け取った、最初のオーズの3枚のメダルを使用したトバコンボに変身、ついに真のオーズとして戦闘を開始するわ。これウブアが勝てる展開ある？装備はメダジャリバーとメダ W の二刀流、なんとも言えない威圧感を感じるわね。もちろん完全体のウブアの力をエイジ派圧倒。このままメダル破壊かに思えたけど、グリード化したマキキヨトが割って入るわ。マキ派メダルを全て吸収したエイジを危険と判断し攻撃を開始。しかしオーズを助けるため、アンクの飛び立ちフォローに来るわ。アンクが来た？ここから最終決戦開始、と思いきや、メダルの器となり暴走することを嫌がったウブアが逃走。そして逃げるウブアを追うマキトで、戦い派中止になってしまったわ。ウブアかわいそう。そして突然戻ってきたアンクに、エイジはなぜ戻ってきたのか問いかけるわ。それに対しアンク派、今日のアイスよこせ、と返事。メダル集めのための協力関係はすでに終わってしまったけれど、二人をつなぎ止める理由はまだあったのよ。アイスキャンディー1年分ってことね。そしてその夜、エイジ、ヒナ、アンクの3人で最後の時間を過ごすわ。エイジ派グリードか、アンク派体の石のコアが傷ついたこと、ヒナちゃん派その事実をエイジに言えないまま、最後の時が近づいてくるわ。でもこうして、最後派3人で話す時間を作れたんだね。この体派もう必要なくなった。もうすぐ返すと話すアンクにエイジ派喜び、それだけが気になってたんだよ。こんな事態まで他人のことしか考えてこなかったエイジに対しヒナ派驚き、自分が何もできないことの不甲斐なさ、自信派何をどうすればいいのか、伝えれることも、できることも見つからないヒナは最後、エイジとアンクの間に入り、二人の手をつなぐの。メダル争いの熾烈な戦いに巻き込まれ、エイジとアンクに助けられていたヒナちゃん派最後に、この時間を3人の中で大切にしまい込むわ。3人とも言えない事情をそれぞれ持ってるけど、ここだけは本当の心で繋がりあったんだろうね。そうしてる間にマキキヨトの手によりウブアがついにメダルの器として暴走を開始。あたりのもの全てをメダルに変えながら、世界の終末が始まったわ。ついに最終決戦だね。エイジとアンク派マキキヨトに戦いを仕掛け、全てを終わらす終末を阻止するため戦うわ。最後の最後でアンクとエイジが共闘するってことね。しかし二人の力を合わせたとはいえ完全にグリード化したマキキヨトの力派絶大で、アンク派吹き飛ばされ怪人体を解除、サラリプトケラの攻撃も防いでしまうわ。しかしこれこそがエイジの策略、すぐさまプトケラの力でマキの足を冷却しその場に固定すると、今自身の中に溜め込んだ全てのメダルを一撃に込め、ぶつける。それであんたを確実に倒すと作戦を明らかにするわ。さすがのマキもこの作戦は読めなかったらしく、コーダミファウンデーションで取り込んだ全てのセルメダルをメダ W に装填。強烈な一撃を、マキキヨトに食らわすわ。エイジがセルメダルを全て取り込んだのはこの作戦のためだったんだ。この技はグランドオブレイジとも名前が付けられているわね。そうしてマキを完全に倒したかに思ったんだけど、なんと上空にいるメダルの器の力で即座に復活。エイジも全てのセルメダルを消費し、窮地に立たされるわ。蘇生とかあり？エイジは技の反動で変身解除。しかしマキの復活を見ると最後の力を振り絞り、体内の恐竜メダルで変身しようとするわ。ここで暴走したらやばくない？そしてアンク派これを制し、これを使え、と、体内の最後の3枚、タカ、クジャク、コンドルのメダルを受け渡すわ。最後のメダルって、それアンクは大丈夫なの？コアをその場で手放したアンクの実体はなくなり、泉慎吾の姿のままその場で倒れる。受け取ったエイジも混乱するわ。しかしエイジは、お前がやれって言うなら、本当にやりたいことなんだよな。アンクの意志を尊重し、最後の3枚で最後の変身。最後に残された石のメダルの力を使い変身した最後のタケドルコンボ。この形態派ロストブレイズとも呼ばれ、コンボボイスがアンクの声になっていることも特徴よ。
切なくもあるけど、熱くもある展開だね。この形態で戦うとアンクの意志のメダルを使っているからなのか、幻のアンクが戦闘を補助してくれるわ。アンクは最後に得た命を、エイジのために燃やすことを決めたのね。戦いは激しくメダルの器の内部で行われるわ。エイジ派体内の恐竜メダルをスピナーに入れ、またそこに幻のアンクの力も加えた攻撃を繰り出す。せいやー、見事この攻撃葉巻に直撃し撃破に成功。メダルの器ごと消えてなくなっていくわ。やっと倒すことができたんだ。しかしこれで力を全て使い果たしたのか、オーズは変身解除式場めがけて落下していくわ。そこで手だけとなったアンクがエイジを起こす。エイジ、目覚ませ、死ぬぞ、アンク。ああいいよ、もう無理だ、お前こそ、俺欲しかったもん果てに入った。それって命だろ？死んだら、そうだ、お前たちといる間に、メダルの塊が死ぬところまで来た。こんな面白い、満足できることがあるか。エイジ派ここでアンクの真意を知り、アンクに手を伸ばすわ。おい、どこ行くんだよ。お前が掴む腕派、もう俺じゃないってことだ。掴もうとしたその瞬間、アンクの幻破消え、手には二つに割れたアンクの石のメダルが、時を同じくして地上では、ヒナの前にアンクの幻が、ヒナにアンクは微笑むと、まだ石のメダルとなって消えてしまうわ。ヒナ派メダルを手にし一言、アンク、ありがとう。アンク、やっと命を手に入れたのに本当に死んじゃったんだ。落下中の日野に、後藤さんが変身したバースが手を伸ばすわ。もう何でも一人で背負い込むのはやめろ。俺たちがいる。俺たちの手をつかめ。地上ではこれまでの戦いで共に戦った仲間たちが手を伸ばし、各々がエイジに向けて手を伸ばす。この光景を見てエイジ派気づくわ。俺が欲しかった力、どこまでも届く俺の腕。それって、こうすれば、手に入ったんだ。後藤バースの手をつかみ、あるいはみんなの手をつかみ見事生還したエイジ。最後にアンクのメダルを握りしめ。でも、お前の手を掴んだのも、絶対間違いじゃなかった。アンク、静かに空を仰ぎ、アンクとの再会を誓うシーン。仮面ライダーオーズの物語はこれで終了よ。というわけで以上が、日野エイジという男の正体、そして欲した欲望の決着になるわ。解説上アンクの欲望にまで手を出しちゃって話が長くなっちゃったけど、なんとか伝えきれたかしら。掴むとかの単語がキーワードとしてよく出てきたけど、最後は自身の欲望に気づくだけじゃなく答えを見つけて、アンクという手を掴んだことは間違いじゃなかったと確信するところも、全ての要素が決着をつけて話が終わって、すごくスッキリできた。特撮ヒーローとしてもメダルチェンジのギミックとかが目新しさや見せ場があって、最後には仮面ライダーらしい特殊フォームなんかも使ったり、ドラマとしてもライダーとしても、どちらも楽しめるいい作品だと思うわ。この動画をきっかけに、最後までオーズを見た人も見てなかった人も、ぜひ最後まで視聴してほしいね。それでこの後、エイジ派どうするの？旅を再開？この後アンクの割れた高メダルを手に、アンクとの再会を願いながら世界を旅する描写が書かれているわ。あと映画でもたまに登場するわね。映画？特に平成ジェネレーションズファイナルではファン必見の驚きの展開が待っているから、オーズを最後まで視聴した人はぜひ見てほしいわね。それじゃあだいぶ尺も長くなってしまったし今回はここまで。ぜひ他の動画も見てほしいわ。宣伝を今時言ってるやついないわよその言葉。じゃあ本当にここまで。ご視聴ありがとうございました。